行きます。ガンダムフロント東京。
モビルスーツの整備中だから忙しいんだよ。でもさ、俺たちホワイトベースから降ろされちゃうんだぜ。そしたらもう絶対乗れないんだぜ。メロンレッツ。私たちホワイトベースに乗れないの？そうだ。これからジャブローを探検しよう。そうしよう。アムロ兄ちゃんも探して頼んでみよう。アムロなら出てくれるかな。さあ、探検だ。そろそろ時間だ。敵のモビルスーツ工場に仕掛けた熱暴走デバイスが動き出せば大佐たちも静かに。誰か来る。どこだよここ。道に迷っちゃったかな。気をつけろ。足が壊れてるぞ。うわっ。こちらガンダム A パーツ B パーツのドッキングもお願いします。どうかしましたか？仕掛けたデバイスが変だぞ。敵に発見されたのか。
大佐に合流しよう。敵の兵士が基地内部に侵入。戦闘部隊は発進せよ。基地内で発進だよ。アンケロ来る。アムロガンダムを出られるか。カイさん出られます。アムロガンダム行きます。ガンダムダイバーシティ前に出ました。近くに敵もウェイスーツ反応あり、気をつけてください。正体さん、白いやつを発見しました。ガンダムです。このままじゃ持たないぞ。何か来る。なんだ。カツ列切ったじゃないか。何やってんだ。危ないぞ。シオン。しがらない。敵交代してます。もうちょっとだ。踏ん張れ。やつか。上か。覚悟。作戦は失敗した。引き上げる。了解。了解。夏か。そこか。やるな、ガンダム。さらに腕を上げたな、ガンダム。カツ、レッツ、キッカちゃん、お前たちよかったじゃないか。ホワイトベースに残れてよ。みんな一緒がいいに決まってさ。いいかい。これはブライトさんが特別に許してくれた飛行機だからね。これっきりだぞ。わかってるよ。シールクリア。アムロいつでもいいわよ。了解。アムロ
Every single Gundam in the world, even those old ones, are all here. Even the first generations.